愛称は浅尾拓也。2006年ドラフトで中日から3位指名を受け入団。1年目からリリーフで1軍登板を果たし初勝利も記録。2008年にはセットアッパーを務め抑えも経験。2009年には開幕投手を務め勝利。その後はセットアッパーに戻り、7月にセリーグ新記録となる11ホールドを記録し月間 MVP を獲得。10年には日本新記録となる21試合連続ホールドポイントを達成。またリリーフで12勝を記録し、リーグ優勝に貢献。11年は他の投手が故障で、浅尾の登板が増えたこともあり、登板数が79試合となり球団記録を更新。防御率は 0.41 を記録しているよ。また2年連続で最優秀中継ぎ投手、リーグ MVP。中継ぎ投手として両リーグ初のゴールデングラブ賞を受賞。しかし12年以降肩の不調で、13年は34試合、14年は22試合と減少し、16年には1軍出場がなしに終わり、それでも17年には、史上3人目の200ホールドを記録。18年に現役を引退し、翌年には中日の2軍投手コーチに就任したよ。ご視聴ありがとうございました。